自分が作ってる品物って医療機械なので自分が使うことがまずない道具なんですけど、なんでその次に僕じゃなくて次に使う人がいるっていう部分をちょっと忘れないようにっていう部分で次の人のために品物を作ってるんだよっていう部分でそういう名前を付けました。大谷さんって何種類ぐらい医療器具作れるんですか？何種類か。鉗子が幅が広いんですよ。鉗子って言われる品物が。ああ、いろいろあるんですね。そうですね。だからちょっと一概に
何種類って言われると逆に何種類でもって感じですね